サイバーステッププレゼンツおにぎり TV。 さあ始まりましたおにぎり TV。 この番組は PC と PS4 にて無料で遊べるオンラインゲーム、おにぎりの攻略情報や最新情報を紹介していく情報バラエティです。 MC を務めるのは江戸から鬼ヶ島にやってきました静香です。おにぎり界のスーパービッパーかぐやの2人でお送りします。それでは早速ですが、おにぎりの世界へご案内。おにぎり、さあおにぎりの世界へようこそ。かぐやさん、ここはどこですか？ここは鬼ヶ島修験場です。おにぎりの世界で一番最初に挑む誕生なんですよ。あ、私だ。私がプレイヤーさんについてってますよ。それは仲良しシステムです。私たちのような NPC キャラクターを一緒に戦闘に連れていくことができるんです。仲良しシステムは後で詳しく説明しますので。あー、なんかでかいの出てきた。このダンジョンのボス、胸骨です。初心者にとっての最初の難関ですね。おにぎりのモンスター戦は敵の攻撃を避けながら通常攻撃を繰り返し、威力の高いスキル攻撃を叩き込むヒット&A 戦法が基本です。胸骨は床ドンや噛みつき攻撃などをしてきます。相手をよく見て、攻撃が終わった時の隙を見て撃つべし撃つべし。全身真っ赤の激おこ状態の胸骨は攻撃力が高くなっているので気をつけてくださいね。キャラクターファイルナンバー1、静香御前。特殊能力は鑑定。プレイヤーが拾った武器を使えるようにしてくれます。おにぎり、無料で遊べるオンラインゲーム5万ダウンロード達成。4月16日正式サービス開始。おにぎり PC 版絶賛サービス中。おにぎりで検索、ログインしてね。サイバーステップ。妖怪図鑑ファイルナンバー1、うつだるま。鬼ヶ島周辺に生息する妖怪です。後半は毎週おにぎりのいろいろなゲームの機能を紹介していきます。初回は仲良しシステムその1。最初は静香御前しかいないけど、ゲームを進めることで様々な出会いとともに仲良しキャラは増えていきます。仲良しキャラはプレイヤーと一緒に戦うだけじゃありません。例えば静香御前だったら、アイテムの最大所持数が増加する巾着という能力を持っていたりと、戦闘以外にも様々な特殊能力でプレイヤーのゲームプレイをサポートしてくれるんです。仲良しキャラの戦闘力や特殊能力は仲良しレベルが上がるとより効果を発揮するんですよ。ここで突然ですが、サイバーステップニュースのお時間です。ロボットや人型ヒューマノイドが登場するオンラインアクションゲーム、コズミックブレイクのご紹介です。地上を走り回るだけではなく、空中を飛び回ることもできるハイスピードアクションオンラインバトルが楽しめる PC オンラインゲーム、コズミックブレイク、絶賛サービス中です。お別れのお時間ですね。あっという間に終わってしまいました。では最後にプレゼントコーナーです。ツイッターでおにぎり TV とツイートしていただいた方から、抽選で100名様にオビージャパンから出版されている漫画おにぎりのコミックス1巻をプレゼントいたします。わあ、欲しい。さらにさらに、今回は初回放送ということで、番組放送から1時間以内におにぎりのゲームにログインしていただいた方全員に2000円相当のゲーム内アイテムをプレゼントさせていただきます。すごい。今すぐおにぎりで検索しよう。それでは静香御前とかぐやでお送りいたしました。おにぎり TV、 来週もこの時間にお会いしましょう。来週もまた見てね。